これでモクちゃんこんな面白いポーズなんだろう。手伸びてる。ん？パパのお手やだ。モピちゃん。匂い嗅ぎに来た。お手して欲しかったんだけど。お手。嫌なの。モピ手触られるの本当嫌いだよね。うん、俺ですら嫌がる。え？2時間前っすよ。まだ2時で注射。なんかトランジション動向で撮るよ。なんかトランジション入れたの？うん、トランジション使ってんだ。何入れたの？見せて。え、普通に画面の切り替わりだけど。ああ、フェードアウトか。フェード。その辺使うようになったんだね。かなり前から使ってるよ。ディフ全然見てねえ。店長さん、モピちゃん完全に逆光でごじゃる。逆光すぎて暗いな、これだと。なんじゃいってな、途中。モピちゃん嫌なんだね、そういう。お、かわいい、モピちゃん。器用だったけど落ちた。はい、いやータコが、タコピーが、あーモモピーうざいって、遊ばれてうざい。モピちゃんなんだかんだユニクロ使っとるよね、これね。ん？これ使ってるね、最近使ってるよく。一応置いてあるんだけど、使うかなと思ったら、せっかくだから入ってくんない？モピちゃん久々にモピ会だから。俺あんまりモピ撮ってないんだよね、メインで。なんで？わかんない。多分一番撮りやすいから撮ってない。いつでも撮れるからね。モピちゃん、モピちゃんパパ呼んだら絶対来る。モピちゃん、はい入って、はいどうぞどうぞ。ズズッとズズッとお腹へ。なんか白いのが来た、白いの来た。お前入るか。いいよ、入って入って、はいはい。誰も入らん。ダメか、入ってくだせえよ。モピちゃん、あーかわいいわね今の。でモピちゃん、モピちゃんは光をうまく当てんと綺麗に撮れないから難しい。チャネコも一緒なのかな、トラ柄のやつ。トラ、チャトラ。チャトラは結構明るい気がする。ほんと？キジトラとかはもしかしたら暗いかもしれない。あ、なんだっけ、ハチワレ黒のさ、あれも難しいかな。黒は白が入ってるから大丈夫なんじゃない かな。黒白の猫って一番なんか大変じゃね、明るさ。半分明るい。俺のこういうミラーレス撮ったらすごい大変な気がする。ダイナミックレンジを下げなかった。白と黒の両方取るの難しいんだよね。注射また悪さしたの？ダメよ。ピモピモピ。もうピモピモピモピカメラ。
夏のこの天気がいい中、冷房を効いてる部屋好きなんだよね、俺。わかるかしら、この感じ。日が強いからさ、部屋が明るいじゃん。その上で涼しい。風暑いのかな。風暑いと思うよ。それはこの中に比べるよね。結構風吹いてるからさ。それカッパじゃなくてカヤパなんだね。ん？そのジャージ。カッパって書いてあったら嫌じゃない？カッパってブランドじゃない？カッパ。ドルトムとカッパって気がするよ。昔かもしれんけど。でもピッちゃん買えばパチモンってこと？そんなんあるの？買えばなんて。めっちゃムンムンするんだけど。でもピッちゃんムンムンせんの？そこ裏生ぬるい風が来る。生ぬるい。脳みそに立っちゃうよ。まだそこまでじゃねえかな。見てもいいけど逆光なんだよね。わあ眩しい。遅れた。おお、びっくりしょ。おるやんけ。真っ白白とび白マロ。おぴちゃんお外が好きね。でも暑いのよ。部屋が暑いとねパパね倒れちゃう。光が強いからもぴちゃんが綺麗に映るね。ねえもぴぴゃん。なんだ。好きなのそれ。トイレが綺麗な我が家。素敵。よだれ垂れてる。モピちゃんそれそんな好きなんだ。それだらだらじゃん。モピ向こう行こう。来ないモピ。あら、チョーシャン。あら、チョーシャン。チョーシャンまだ2時だよ、だから。ああ。2時からそんな欲しがるんじゃない。欲しがるんじゃねえ。え。強欲なんだから。ドスドスモピちゃん。ドスドス。猫。猫って普通足音しないんだけどな。ほら、聴者の足音してない。だけどモピちゃんドスドス。モッピー、モッピーおいで。あれ、モモおいで。ドスドス言うな。ドスドスね、モッピーちゃん。キミチョ。モッピーちゃん、モッピーちゃん最後に顔取らせて。ハムがいないね。部屋にいない。子供部屋。娘の椅子に毛布を置いたからもしかしたらそこにいるかもしれない。すげえな。
大正解だ。